はい、フィットミーチャンネルへようこそ。トミーです。今日はフィットネスっていうよりもヘルスの方です。で、ヘルス、健康って言っても目の健康の方ですね。で、私最近、この動画ですね、動画の編集をしだしてから、もちろんスマホで YouTube とか今までも見てたんですけど、パソコンでも作業するようになって、ですごいモニターを見る時間がすごく長くなったんですね。で、それで正直目の疲れをすごく感じてます、最近。それでちょっとやばいなって思って、目って命だと思ってるので、私は。なので、やっぱり目薬もちょっと差し始めましたし、あとドライアイが本当に怖いかなって思ったので、ドライアイにならないようにしたいなって意識はしてるんですけど、で、やっぱりこうやってることとか、やっぱりこう目のストレッチ、いろんな方を向いて目のストレッチをしたり、年齢がいくことに視野は狭くなっていくようなので、あとはこう目をつむってパッて開いたり、そうですね、あとはピントを合わせる練習ですね。近くのものに合わせて遠くのものに合わせる、ピントを合わせる練習をしたい。とにかく目のケアをしだしました。前より、前からしてたんですけど、で、特に最近やりだして効果をすごい感じているものがありまし、あってですね、とっても単純です。目を温めることをし始めたんですよ、実は最近。でもちろん昔もちょっとやってたんですけど、でも最近特に効果を感じだしてですね、もう具体的に簡単にはタオルに水を含ませて絞って、で、レンチンする、レンジでチンして、で、熱々になっちゃうのでやけどしない程度に冷ましてから目に当てて温めてあげるっていうことをやりだしたんですけど、そうすると目の疲れとか、目の乾き感がすごい変わりました。すごいあんまり感じなく、感じる時はあるんですけど、少しマシになりましたし、目の、なんだったら角膜を保護する細胞か目の細胞かわかんないですけど、が35度ぐらいですごい働きが良くなるんじゃないかっていう説があるみたいで、あながち間違ってないんじゃないかなってやった感じ思ってます。なので、やっぱ私疲れた時もやってるんですけど、ドライアイ予防とか疲れ目の予防に目を温めるってことは大事になるんじゃないかなと。はい、で、これは別にエビデンスがあるわけじゃないです、ただの実感です、私のってことですかね。目はすごく大事です。これ私が言ったのは正解ではないと思うんですけど、自分なりのこう目のケアの方法、目を保護、ケアしてあげる意識を少し持ってあげるととってもいいんじゃないかなと思います。こういう時代だからこそですね、スマホで勉強する時代ですし、スマホでこう学業テスト勉強したりする時代なので、こういう時だからこそ目を大事にしてあげると私としては嬉しいかなと思います。以上、フィットミーチャンネルでした。今日は目の話でした。バイバイ。目がない、目には。